はい、園芸番組ゼロミニコーナーでございます。お願いします。先日大根の人参のリボベジをやりまして、現在育てている最中なんですけれども、本日はキャベツのリボベジに挑戦したいと思います。さて、リボベジとはリボーンベジタブルの略で、再生野菜を意味します。野菜のヘタなどを使って野菜を育てて収穫します。難しい工程は一切なく、水につけておくだけで OK です。種や苗をわざわざ買う必要もなく、本当は捨てようとしていたものなので失敗しても大丈夫ということで、気楽にできる一品となっております。二宮さんも大はしゃぎで素晴らしいですね。お前らさっき無視したからやな。以前の動画でやってまたもうやばない。コミュニケーション取ろうぜ、もっと。キャッチボールはいたしません。何やねん。以前の動画でやっていた大根や人参の再生栽培では、大根や人参そのものが再生されるわけではありませんでしたね。ああ、確かに。いずれも葉っぱの部分を再生させて、その部分を食べる、あるいは私たちの場合であれば花を咲かせて種を収穫するという目的でやっております。しかしキャベツは違います。もちろん花を咲かせて種を収穫するという方法もあるんですけれども、キャベツそのものが再生できるのであれば私はそちらを選びますと、うん、私がやりたかった再生栽培はそれなんです、はい、というわけでやっていきます、はい、やっていきますというか、もうあります。あります。これね、あのいつもながらに水につけてるんですけれども、キャベツを買ってきて、キャベツの捨てる部分ですね、本当に真ん中の芯の部分、うん、でこれでそこを切り取って水につける、それだけ以上なりと。でこの水は毎日変えてください。できるだけ清潔に保つともっとスマートにできるもんかね。これね、何のリボベジでも多分結構当てはまると思うんですけど、水につけるパターンと、うん、ちょっと野良猫が家の中の野良猫が寝とったのに目覚めし、獅子わざわざ松本の足をこすってどっか行くって、はい、トトちゃんが、ご挨拶に来てくださいました。おはようございます。おはようございます。で、キャベツに限らずどんなリボベジでも多分結構当てはまることなんかなと思うんですけど、私たちは結構ほとんど水につけて根が出てきたら土に植えるっていうのをやってるんですけど、もういきなり土に植えるっていうのも全然ありのようなんで、うん、土にいきなり植えたい方はそちらでいいと思います。思います、はい、これもだから何日か放置して根が出てきたら土に植えるんやろ。そうなんです。これ結構ね、やっておられる方の動画とか見てたら結構日にちかかってたような感じで、うん、でもそれも室温とか気温とかいろんな環境によると思うんですよ、うん、キャベツはちょっと根気強くやらないといけないかなっていう覚悟はちょっと思ってます。あとは途中で食べない。ええ、それちょっと重要やな。葉っぱが出てきたからって調子に乗って食べない。そう、ちょびちょびこういっちゃわない。でリボベジやる季節なんですけど、真夏にやってしまうと結構暑さに弱くて根が生える前に腐ることが多いみたいなんで、今みたいなちょっと秋とかそういう春とか秋が一番適してるみたいです。まあ、でもキャベツって基本全部いけるやろ。そうですね、いつでも売ってる。いつでも春巻き、夏巻き、秋巻きみたいな、その種巻きっていうか、なんていうの、育つ環境ってちゃんとやれば年に3回収穫できるって聞いたで。あ、そうです。何のいや、リボベジの場合ね、リボベジ水につけるじゃないですか、うん、だから多分夏とかだと腐っちゃうことが多い。室内置いとったよ。ええ、そうですね。今のは使わないでおきましょう。お前な、お前都合悪いとこ全部カットするのやめてくれへん。あ、で、あとここ重要ポイントあります。キャベツの重要ポイントあります、はい、キャベツを栽培してて、栽培する季節が冬をまたぐ場合、一度寒さを体験してしまうと春に花が咲いてしまい結球しないということです。あ、そうなんや。はい、春なんやったっけ、それ。それって12月とかじゃない。私が調べていたところ、春に花が咲くということでした。花が咲くと結球しないんですって。だから花を咲かしたらダメだっていう話でした。あ、ただ花が咲かないように寒さを味わわせないっていうふうに調べたんですけど、うん、二宮さんはまた違う。俺ちょっと勉強した時は、はい、その寒さ10度以下に置いてしまうと
その結球とかじゃなくて花が咲いてしまうから注意しましょうみたいなことを書いてあったから、はい、俺らの場合はこれ、まあ、結球っていうよりも花咲かして種を作るっていうのが目的やってるのするよ。あ、そしたらね、あのもうキャベツとしてできないんですけど、そちらでよろしいですか？そちらでよろしい、俺別に。あ、私はさっきあの申していたんですけれども、キャベツそのものを再生させるのをやりたいってそういうふうに言ってたんですけれど、私の希望は全く無視されまして。いやいや、俺は全然そのキャベツとかあんま好きじゃないし。ちょっと待って。トトもそうやんな。うん、ほら。だから それじゃなくて花咲かせることに楽しみがあるか から、それやったら結球させたかったらあれやな、外で管理したらあかんな、室内に管理せなあかんわ、それやったら。え、花咲かせたかったら外に出す言ってんだから、結球させたかったらって言ってんの。そうなんですよ、私は間違ってる。あれちょっと間違ってる。いや、もうあのちょっと怖い。え、それ結球したらどうなんの、もう花は咲かへんの、その後結球したら、あの花が咲かなかったら結球する。あ、そうなん、じゃあその後はもうなれへんねん、もうそのがっつり全部いってまうやん。そうですね、花が咲いたら結球しないになるんで、花が咲くのと結球するのは多分違う方向性なんかなと思ってた。あ、子孫を残させるか食べさせるかみたいなこと、多分そういう感じなんかな。あ、そういうことね。そしたら2パターンやるのもありですね。あ、そうやな、あの寒さを味合わせたキャベツ、室内で育てたキャベツ、それでいいんちゃう。それやりましょう、それやりましょう。はい、で、はい、なんか結球しなかったキャベツを食べた人の感想だと、ちょっと青臭かったとか、美味しくなくなるみたいですね、こうバーって全部。あ、結球せへんかったら。はい、そしたら、キンキン急企画ですよ。キンキン企画って何なの。冷たい、何キンキン企画。そしたらこれは緊急企画で、急遽キャベツをもう一つ用意しまして、うん、外に出したパターン、中で育てたパターンをやります、うん、それ土に植えてからやろ、今のこの水耕の時はせえへんやろ。はい、とりあえずこれで根が出るまでどれぐらいかかるんかなって感じなんですけど、はい、まあまあ今ちょうどいいんじゃん、10月の中旬ぐらいから。で、なんかね、二宮さんが何ですか、なんか温室栽培ができるやつ買うとか買ったとか、なんかそういうの聞いたんで、そこに入れさせてもらおうかなと思って。そう、なんか室内にちょっとそのビニールの、なんていうの、あれメタルラックまではいかんけど、ラックの上からこうビニールハウスみたいなのかぶせるちっちゃいやつを買って、多分まだ動画にせえへんしてないから言ったらあかんけど、パイナップルをね、はいはい、うん、言ったらあかんねん、これ言ったらあかんねんけど、パイナップルをやろうと思ってて、そこでちょっとやろうと思ってね。もう言いましたね、今。え、今パイナップルの話出ましたね。これは極秘企画で今ちょっと進めております。あの極秘事項なんで、誰もあの YouTube にアップしたりしないように、あの拡散とかやめてくださいね。で、まあまあ、なんか結球するって、あのキャベツが丸くなるには結構条件があるらしくって、葉っぱが20枚ぐらいないと無理とか、うん、だから丸まらす方が難しいんかもしれないです。花咲かす方がもしかしたら簡単なのかな、うん、っていうので、まあまあ今日はちょっとこの水につけるとこまでなんで、またその土に植える時とか来たら、またおいおいそういう話もしていこうかなと思っております。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、演芸番組ゼロミニコーナーでございます。え、なんだ最初のこれ、ま、そのタイミングがわざとやな、それ。はい、二宮さんを笑顔にするために体張ってます、松本です。体張ってないね。あ、そういうこと、笑かそうとしてるってこと。そうです。本日は、今まで大根や人参、キャベツなど様々なリボベジに挑戦しているわけですが、本日はなんとブロッコリーでございます。焦点、はい、二宮さん帰ってきてください。あー、寝てた。え、寝てました。うん、本日ですね、このブロッコリーもできるんやっていう結構衝撃なことが分かりましたんで、そちらも再生させていきたいと思います。じゃあ俺まずその俺はブロッコリーのその概念がなんかこんなでかかった、なんかちっちゃいやついっぱい売ってるやんか、これもこれ、え、これ何なんこれ。それ普通ですよ。あ、そうなんや。
あのちっちゃいやつってこういうのでっかいやつからカットして並べてるの？あ、食べる時のサイズですか？そうそうですよ。あ、そうなんや。それをカットしてその先っちょがあの食べるぐらいのサイズになってるわけです。あ、そうなんや。俺もブロッコリーとか俺店で買ったことないから。なるほどなるほど、うん、ではそこから知っていただきましょう。こっからだから知ってます。ほんまにブロッコリーなんかなっていうぐらいの気持ちです。もしかしたら違うもん捕まされたんちゃうかな、ちゃうかなって思ってます。それは、ブロッコリーです。はい、私はずっと前になんかもらい物のブロッコリーをもらった時になんか鍋いっぱいが一つのなんかこんなほんまにめっちゃでっかいブロッコリーをもらったことがあって、うん、めっちゃでかかった。何嘘つくの？ほんまに。え、なんだほんまに。お前さ話盛るやんか。いや視聴者さんは見えてへんけどお前こんなんって言ってる。お前これ木やで。これえ、こんなんあんの？こんなブロッコリー茹でるのもこんなんやろ。どうせ言うてお前こんなんやで。あのここ伸ばしとったで。こんな。そう。こんな。そう。それで。じゃない。これはお前あのほんまにちょっとあの署に連れて行くで。それ嘘やねんもだってほとんどは。あ、すいません嘘でした。そうそう、それで言ったらあのオクラね、にるめさん、めっちゃでっかかったオクラ作ったんですけど、うん、めっちゃ硬かった。大丈夫これカットせえへんお前。ブロッコリーの話だな。オクラの花が硬かったっていうのはまだ最後に持ってくるのはいいけど、それここで話してカットせえへんなお前。カットします。というわけでですね、今いろいろやってる大根とか人参とかあれは葉っぱを育ててるけれども、ブロッコリーはこれまたブロッコリーができますんで、うん、二宮さんブロッコリーの姿ほとんど見たことないらしいんで、うん、これをブロッコリー見したらぐらい。ブロッコリー言いすぎやで。だからちょっとお前ほんまに今15秒の中に多分ブロッコリーで4回か5回言ったで。お前こんなに人生でブロッコリーって短時間で言うことないだろうぐらい言いました。これ完全にブロッコリーの完全再現を目指します。はい、ほんまになんねやこれ。あのな、はい、なんていうのあれ、アフロみたいな感じ。あ、そうですそうです。あのね、なんかどういう風に出てくるかって言ったら、あの調べた感じではそこの上から出てくるんじゃなくて、なんか下からね、その今水につけてる部分あるじゃないですか、そこから根っこと茎と葉っぱが下から出てくるんですよ。ここから、はい、下もうなんか水の中に向かって生えるかのように、根っこみたいに茎とかが出てきて、でそっち側でもう一回アフロを展開するみたいな。え、こいつはもう関係ない、枯れていくみたいな。あ、こいつはおらんくなるの？あ、横に広がっていくんや。そうなんです。横にもう一個そのでっかい茎が出てきてアフロを展開していく。やるな。スタイルになるらしいんで、やるやん自分。なあ、やるよな。ええ。これがだから生命力ってやつやん。めちゃすごいですよね。最近ほんまになんかこれはリボベ女子ってすごいな、野菜って、うん、めっちゃ思ってます。ほんまこれでだからスーパー駆逐しよう。そうですね。ほんまにあのもう一回全部やるや。スーパーに売ってるあの野菜全部やって。うん、何でもできる。なんか玉ねぎとか、あとなんかピーマンの種植える人とかもいたりとか、なんか何でもやってみたら結構できるみたいなんで、どんどんやっていきます。どんどんやっていきます。でも一回だけスーパーに行ったきり、誰ももう二度とスーパーに行かない。そうそう、やりましょう、やりましょう、やりましょう。でもガチな話していい？ほんまに、ええ、ガチな話していい？あ、これまた未来の未来の話。はい、あの農業とか牛も含めて、そのなんていうの、遠いところで土地めっちゃ占領して、ほんで輸送してスーパーに並んでみんな買うやんか、はい、その間に取り立てじゃないやん、もう結構時間経ってるから栄養が半分以下に落ちてんねんて。あ、もう輸入輸出とかなってくるともうそれも終わり。輸入なんていうものはもうかなり栄養価が落ちてるから、やっぱりその一個一個スーパーなり売ってるメーカー会社が垂直農業法って言ってビルみたいにそこで自分たちでイケアもやってんねんけど、これ前言ったっけ俺。ええ、言ってました。それで育ててすぐに出すっていう、料理にもせえし、レストランの料理にもせえし、スーパーにもすぐに出すっていうのが、いかにどれだけ栄養価が高くなるか、場所も取らへんか、効率がいいかっていうのがすごい今なってて、きます、きますね。で俺らなんてものはもうそれもこれもこのまま順調いったらもうそれ用のビル建てます。あのパチンコ屋の廃墟を使って。なんでですか？あの鉄骨だけやからあれパチンコ屋ってハリボテやねん、ほとんど。そう、へー、じゃあそこであのやらせていただきましょう。駐車場とかな、立体駐車場とかもいただいてね。はい、やらせていただきましょう。約束な。
ええ、あの約束な、はい、ええ、約束を果たしますんで。よし、やります。で、これもあのこれもね、結構なんか時間がかかるみたいで、あのキャベツと同じく長期戦になるかなと、うん、だからサクッと結果を出したい人は大根とか人参でやってみるの、全然そっちの方が目に見えてね、あ、来てるって分かるんで。え、この水の水耕栽培みたいな感じで出てきてちょん切って食べるっていう感じもできるの？出るんですかね。え、お前調べてんじゃない？出るん。それはなんか土に植えたらもうほんまにアフロぐらいのまたこう葉っぱが出てきて。あ、水だけではどうか分からんってこと？そうですね。あ、そういうことか。やっぱ水で最終段階まで行くのは多分難しいと思うんです。まあ栄養もないもんな。はい、それやったら最初から土とかそっちの方がいいんちゃうかなって、ね、俺らはだから挿し木みたいなことやろ、ね、これで根っこをちょっと出させといてから土に行くってことね。はい、はい、水で見てた方がやっぱり今どういう状況かって見やすいんで、まあ最初は水で行こうかなと思ってます。そうですね、はい、で結構ねこれあのそのなんか下から茎とか先出てくるって言ったじゃないですか、うん、これが出るまでに100日かかってる人とかいたんで、ちょっとこれあの水を毎日 とにかく取り替えるっていうのを100日ぐらいやる可能性があります。二宮さんが、はい、お願いします。いやです。いや俺もやらなあかんこといっぱいあるね必ず水は変えてください。これどうぞよろしくお願いしますいやでも楽しいよな。でも俺のリボベジはまだちょっとハマってないねんな、俺の中で。信じられへんな、嘘みたい。でもその最後の人参も大根もせやねんけど、多分途中で終わんねやろなっていう、まだ疑いがすごい強い。あ、ほんまに種まで取れるんか。そうそう、最後まで絶対いかんと思ってる。死ぬまでのなん悪あがきみたいな感じでもあの葉っぱを食べるっていう目的やったらもうめっちゃ出てるでしょ。もう成功してるけど、別に俺葉っぱ興味ないからあれに栄養めちゃめちゃあるんですから。種を収穫するまで人参っていうのは、はい、でそこからやっぱ発芽がめっちゃ大変らしいから、人参って 40% やから発芽率が。だからもう種から発芽したら人参はもう成功したって言ってもいいぐらいのものらしいんで、もう種ができて初めて人参は。難しいんですね、人参を種から育てるっていうのは。そうそうやね。だからまあもうブロッコリーが出てきたら、はい、もう疑うしかないよな。もうこんなん絶対無理やろ、この全部いいとこ全部取られて丸裸にされてる状態でまた新しい服を自分で用意するみたいなさ、はい、もう信じられへんけどな。いやそのね、ほんまにそのブロッコリーの力に全てを任せて、うん、やっていけたらなって、そういうふうに思ってますね。 ありがとうございます。で、あのキャベツもそうなんですけど、ブロッコリーもあの油中の野菜なんで、うん、なんか虫が寄りやすいらしいんで、春になってくるとね、うん、絶対あの外に出す場合はネットとか絶対やった方がいいみたいです。ネットやってても虫に食われちゃったみたいな人も結構いるみたいなんで、うん、だからサルベストロールやるから。はい、あ、野菜は関係ないんか、サルベストロール。いや、野菜もなんかありましたよ。あった？はい、だからの無農薬でね、オーガニックですぐパクッと食ったらサルベストロールいただけるんでね。はい、いただきましょうよ。はい、ニームでもいけるでしょ。そうですね、ニームで虫対策はニームとか使ったり、まあネットかけるならかけてやって、うん、するので、もうやっていきましょう。はい、野菜ね、これなんか自分で育てたらなんかめっちゃ美味しいような気がしますね。普通になんか愛情って意味でも愛着。そうやな、なんか自分の子供みたいな感じでな、食べる自分の子供を食べる感覚でやっぱちょっと心痛くはなるけどそれはちょっと例えがちょっと下手だったでしょう。そうですでは、お後がよろしいようで。よくないよ だったでしょうか。ここまでご覧いただきまして、ごめんなさい。ブロッコリーとキャベツのリボベジの編集大変にしたろう思ってな。あ、そのままサクッと滑らせます、ね、キャベツとブロッコリーのリボベジ2本立てをご覧いただきましたことかと思います。カタコト、カタコト、カタコト、はい、カタコト、で、あよろしいでしょうか困んないお前ほんま処理できへんからもう。あれですね、今ここでなぜこんな動画が今飛び出してきたかと言いますと、そうでございます、あれから15日ほど経過いたしまして、現在ありがとうございます2週間です。もうこんなにもヨボヨボになりましたここでとんでもない緊急事態が発生いたしました。なんとブロッコリーのリボベジ大失敗でございます。何も起こらんかった。
なんか、騙されたっていうようなぐらい何も起こらんかったな。何も起こらんかったっていうか、もう完全に腐ったよ、ね、腐り、なんかゼリーみたいになんかとろけ出して、そう、生ゴミになってるな、単純に。はい、ちょっとあのね、これ以上続行不可能ということで、はい、急遽ちょっとここで現状報告だけさせていただこうかなと思いまして、はい、ブロッコリーの再生栽培自体結構難しいって言われてるみたいなんですけれども、何が難しいって言ったら、まあ、それは土に埋めてからそこから成長させるのが難しいらしくって、まあ、水栽培で根を出すまでっていうのはまあまあできるらしいんですけれども、その時点で失敗いたしました。ありがとうございます。これね、ちょっと敗因について考えてみました。はい、一体何がダメだったんでしょう。はい、どう思いますかね、野宮さんといたしまして。でも水の入れすぎやろな。そうなんです、動画では最初、いつもの猫ちゃんのお皿に水薄く溜めてやったんですけれども、その後ですね、ちょっとバランスが悪くて倒れてしまうっていうことで、透明のプラカップに移したんですね。でコップやからピシッと一応立ってくれたんですけれども、そこでちょっと水を入れすぎ、深く入れすぎた、コップやからと思って意気揚々と水を入れすぎた、それが全ての敗因でございます。多分やね、まあまあ、うん、多分な、おそらくね、それだろうという、うん、ちょっと写真ちょっと汚いんであんまり出すのもあれかなと思ったんですけども、まあちょっとだけ多分写真出させてもらうから、こんな感じになったということで、多分見たらもう結構水使ってた部分っていうのが色がめっちゃ変わってて、まあそこからが悲劇の始まりだったのでしょうかと思われます。もう一回やります。ちょっとほなリベンジ、なんてリーリベンジって、なんちょっとかっこよく言うの、何それ、新しく聞いた、リーリベンジ、リボベジのリベンジって言おうとして、なんか口が回らんかったですよね。回らんかったですよね。何やねん。まあまあ、それでね、まあブロッコリーを再生栽培するにあたって何か大切なことはあるのかっていうのを改めて考えたんですけれども、まあこれ結構ほとんどのリボベジに言えること、まあ暑い季節にはやらないと、まあ、暑い季節、夏とかにやったらリボベジって結構腐りやすいらしいんで。ああ、そうやな。でまあブロッコリーっていうのは特に高温に弱いらしくって、その分低温には強いっていう性質があるらしいんです。今の時期ぴったりやったはずやんだけどな。はい、だからだいたい15度から25度ぐらいで育てられる春とか秋がおすすめみたいなんで、まあそれは良かったですよね。俺も別に間違ってなかった、それだけは言えます。お前さ、お前のジェスチャーさ、なんかあるやん、そういう発表会みたいな、アップルの発表会みたいなさなんかそんな感じでこうなんで、なんか何なんそれ。あれやん、何やったっけ、有名な赤いマットの丸い上でさ発表するやつあるやん、こうやって、ね、何やったっけあれ、早稲田有名なあるやん、そんな感じ、一人で後ろでお前プレゼンしてるわけですね。プレゼンしてるみたいに、ここ映ってへんのにな、映ったら何もできへんのにな、もう無言でこう固まったまま動かへんっていう、もうカメラの後ろにいるからこそこう自由にぺちゃくちゃ喋ることができる、はい、そういった性質があります。いや、私のことはもう結構です。で2つ目としては、まあ、水は毎日変える、これはとても重要です。夏だったら1日2回、冬は1日1回絶対変えると、毎日変えないと腐ってくる原因になる、はいはい、これもね、やってた、ね、やってて、二宮さんに管理担当してもらってるんですけども、ちゃんとやってた、はい、これもまあクリアしてたと。でもし腐ってしまった場合はもう捨てるしかないということらしいんで、でまあまあこれを私は、付け足したい、注意すべき出来事、水を深くしないそれに、ね、そうそう、だから上の方までやると多分水に浸からんでいいところをまで使ってるから腐りやすくなるんやろなっていう。そうですね、なんかお風呂に浸かりすぎてふやけたみたいな、うん、ちょっと違うか、まあでもまあまあそういうことかなと思いました。それを反省しております。はい、その代わりですよ、これ聞いてください、そこにあります、はい、キャベツ、これ根が出ました。すごいね。はい、これはちょっとね、こんな風に根が出るんやっていうのを驚きました。見えてる、これ写真も撮ってるんでね、これ出そうと思うんですけど。うわ、根も出てるし、葉も出てきてるよな。はい、うわ、すごいやん、これ。いや、まあ、俺がやってんけどな言っとかなあかんやろだからまあ、二宮さんのモーニングルーティーンとしては水やり、ニーム、
リボベジの水替えみたいなね、いろいろやられてますね、この園芸に携わってから。ありがとうございます、はい、健康的なおじいちゃんになりましたいやでも毎朝楽しいでしょう、ある意味その成長を、みんなの成長どうだい今日は。あ、そういうの、ほんまに変化がすごいあるから、なかったらなんかこうモヤモヤするけど、なんか嬉しいね。だからそういう習慣もできて、まあこれで園芸やるのもいいもんやなって思います。いいもんやなっていう感じでございます。なんで、あ、今日キャベツがね出ましたんで、ちょっとまあ早いかも、まあ、ちょろっとしか出てないんで早いかもしれないんですけど、ちょっと土に植えてみようかなと思います。あ、はい、わかりました。これリボベジって結構いきなり水でやるパターン、いきなり土に入れるパターンありまして、別に多分キャベツもいきなり土でも全然いけると思うんですね。まあでもその根が出てるかどうかがわからんから、はい、あのやった方がいいと思う、はい、先に俺そのアジサイの時にそうやってんけど、根が出てると思ってたやつ全部出てなかった。葉っぱが枯れてないからいけるかって思ってたやつパッて見たら一切出てなかった。え、なんでと思って。だから俺はもう初心者とかやったら一回水差しこんな感じでやって、根が出てきたの確認してから土に入れるって言った方が多分いいと思う。あ、そうですね、うん、じゃあ早速やっていきましょうか。やっていきます。はい、はい、ということで、培養土ね、はい、に入れていきたいと思います。最近よく使ってる普通の培養土で、ね、安いやつね、はい、これでいきます。いきます。でこれをもう土に入れるだけ。はい、これをだから入れていきます。いきます。入れるだけ、もう簡単、もう買ってきた培養土を入れるだけ。はい、そしてさらにそれにぶち込むだけ、キャベツにぶち込むだけ。で一応ちょっと俺な、余ってる土があるからそれも使っちゃいます。うん、使っちゃいます。だから皆さんは普通のその培養土のままそのままやっていただけたらいいなと思います。そうです。はい、なんかリボベジってそうやって水最初やってて途中で土にやるパターンと、ずっと水でやるパターンと、最初からずっと土でやるパターンとか、なんか結構いろんな方法でできるみたいなんで、うん、だから自分に合ったやり方で、なんかあんま土とか触りたくないなって思ったら、多分水だけでずっと毎日綺麗にやってたら結構まで育つと思うんですよ。水耕栽培とかもありますしね、あの野菜とかでも、うん、水だけで育てる、まあそこに液肥とかはいるでしょうけど、まあまあなんかすごいなって思いますね、そういうのも。これだから結局元肥とかも入ってるから、はい、いいねんけど、まあ追肥とかも多分した方がいいから、やっぱね栄養上げた方が大きくなるでしょ。そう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 、絶対だから水耕栽培やから別に何もせんでいいっていうのはないから、根っこが、ちょっと土に、今度今水やったから土初めてやんか、はい、根っこが土とひっついた後に、追肥やからまだ2週間3週間ぐらいに経ったら、液肥をあげる、はい、ほんで吸えるやんか、はい、その吸われへん状態でやると、あの根っこがすごい嫌がるらしい、あの肥料で肥料焼けっていうのを起こしたりとか、与えすぎててとか、なるほどなるほど、根っこが出えへんくなったりっていう現象も起こるらしいから、なんか、まあ、植物によっていろいろまちまちらしいんだけど、はい、はい、でこれで、これであの下のかすかな部分を土に植えるこれ、ね、いう感じでいい、ね、上の部分はもう上に出しておく。なんかすごいですよね、ほんまに根っこほんまに出てきてる、嘘みたい。ちょっとだけ植える感じ。そうですね、キャベツのなんか芯の部分自体は上に出しておく感じでお願いします。こんな感じかな。だからこれからほんまに丸いキャベツが出来上がったらすごいなと思いますね、ほんまに。もうちょっと、こんな感じなんかな。そうですね、ほんまにこれでいいんかなっていう感じなんですけど、多分そういう感じです。ちょっとあとは俺の性格の問題。
これ俺性格との戦いやねんな。ニューマさんはね結構こうきっちりとやっていかれてるんで。でも水あげたらさ多少ちょっとへこむからもうちょっとあげとこうかな。根が張るまで怖いよなこれ。そうですね、まだちょろっとした根しか見てないんで、ここからどうなるか。もう口開いてもんな俺、マスクしてるから分からんかもしれないけどなんてですか。分からん丁寧にするために口開いてた。あ、ありますね、あの女性とかだったらこう経験あるじゃないでしょうか、ま、マスカラを塗るときにちょっと口開くとかありがちな。はい、でこれなんてあれ待ったもうねってもうそういうの違う、あれ待ったってお前なんかイタリア料理になりそうやなあ、ちょっとなんかチーズとか乗ってそうな。マルゲリータ、あ、いいですね。よっしゃ、ほんで水入れましょう。入れましょう。はい、じゃあ水あげます。はい、たっぷりまた下から出るように。なんかキャベツ乗っかってるだけなんでパタッといかないか結構心配になりますね。そうやね。結構この水から土に移す時っていうのは結構緊張するというか、うまくいくかなみたいな。そうやな。はい、大丈夫だね。うん、OK、ピートモスやから吸うんよな結構水を。やっぱ土によって全然水の感じが違いますね。うん、ほんまな赤玉とか入れたかったんやけど。まあでもまあこのね再生栽培リボベジっていうのはめちゃくちゃお手軽にやってなんぼやかな。はい、端切れでまたキャベツができる、簡単に。はい、あ、出てきた出てきた。はい、これで、移すことができました。はい、キャベツさん無事に育ってくださいな。ありがとうございます。うわーす。あ、以上？あ、終わり？まあまあ今日はこんなところで。あ、OK です。今日はちょっとなんか変な構成だったんですけど、1個見ていただき、2部作で現状紹介みたいな感じになりました。はい、こっからまあこうなるわけね。あ、そうか、もう注意点とか言ってあるんだよなキャベツ。そうなんです。だから丸くなったら何やったっけ？結球したら、なんか花が咲いたら結球しない。結球したらキャベツにかこう。だから花を、だから冬にな寒くなったら花を咲こうとするんだよ確かこれ。はい、それを、花を咲かせへんようにせなあかんねんな。そうなんです、花が咲いたら美味しい実ができなくなるっていうのがあるらしくって、うん、でも俺どっちでもいいけどな、その花がなって種ができて次本格的なキャベツにするのが人参やんか。はい、やろうとしてんのは人参大根はそれを狙ってます、まあ、やろう。でそれでもいいねんけど、まあこれでそのまま花をやらんかったら結球するんやったら、あの結球まで行きたいなっていうのがあるな。そうですね、その分岐点が来るらしいんで。え、まあ、花を切ってもいいの？切ったら大丈夫なの？え、でも多分ね、その花に行くって、もう、あ、もう花路線に行ったら終わりなんや。そうなんです、なんかなんて言うんでしたっけ、昨日調べてて、結球路線に行くか花路線に行くかっていうのはもうその気温で変わってくるんだよ。はい、あの、あ、そうや、友達っていう言葉をあのこの演技番組ゼロのコメント欄で教えていただいて学んだ言葉があって、うん、あの都庁もそうなんですけどね、うん、それ調べてたんですよ。で、友達っていうのは花を咲かせる茎っていうのがまず花を咲かせる茎の意味で、花芽がついた茎が伸びた状態を友達っていうんです。
で植物の成長には2種類あるらしくって、栄養成長っていうのが茎や葉を作る植物自身が大きくなる、だからキャベツだったら結球してこうなるのと、生殖成長っていうのは花や果実や種を作る子孫を残すための現象。あ、だからそれ2つ持ってんだよ、じゃキャベツって。それをそうです、あのね、トマトとかナスとかキュウリ、イチゴみたいなのは栄養成長と成長成長の両方が同時に進んでいく。あ、そうやな、分かりやすいよな。だから花ができた後に実ができるものっていうのは両方兼ね備えてる。逆にほうれん草、小松菜、キャベツはここです、うん、キャベツのような葉っぱ類とか大根、人参などのような根菜類はとう立ちすると花芽に養分がいってしまう影響で葉が硬くなり根の栄養が少なくなる。そうなると食べる部分の味が落ちたり、結球野菜はうまく丸にならないことがあって、その食べたり販売用とか食用とかに向かなくなると。どっちかなってことなんや、もう言ったら、本音やったら。そうなんですよ。おもろいな、それ。とう立ちする時点でどっちの路線に行くかが決まるんですよ。とう立ちしてしまったら、もうそのなんていうんですか、例えばキャベツとかのそっちの部類だともう美味しい野菜にはならない、路線が決まる。だから遠立ちしないように、花を咲かせないようにしないといけないっていうのがあるんです。面白いな、はい。でこういうのも知ってない、だからなんていうんですか、このやっぱり初心者ながらの園芸番組ゼロなんで、ちょっとしたコメントでねめっちゃ学ばさせてもらってるんで、どんどん教えてくださいっていうところです、うん、はい。いやほんまにな、でもな、こうやって一人一人がやっぱこう自分が食べてる野菜のこととかさをやっぱ知ることって大切やなっていうの俺毎回思うね。あ、確かに。なんか俺未来の本読んでるやんか、はい、やっぱこう食料不足になんねんって、もうこの先90億人突破して、はい、これすごい問題やから、はい、そのなんていうの、こっちなんで来たん、あ、時間トーク止まんねんけど、あ、すいません見てる人目線変わるやん。どんどん俺の目線がこっちにずれてったら気持ち悪くない？喋ってる最中。あのちょっと確認して、カメラの確認にこっちに向かったらすいませんえ、だからそういうので食料不足になるって言われてて、ほんで、はい、有名な学者かな、何かが2人おって、とある方はこのまま食糧難になって人類は絶滅するって言われてるね。でもう片一方はイノベーションでそれを克服するって言われてる。どっちに行くかやねん。だからイノベーションっていうのは、だからそういうな改革とかを起こして食糧難を突破できるっていうことやねんけど、やっぱそれもやっぱり一人一人がこういうのとか一家に一つな、そういうあの栽培できる場所とかができるって言われてるんだよ、メーカーも自宅でも。だからそういうことをやっぱり自分で作っていくっていうこともすごい大切になってくるやろうし、まあまあ牛肉とかそういう豚肉とかだってもう今後培養になるって言われてるし、あの牛を殺さないっていう、牛がすごい CO2 を出してんねんて。だから殺さずにもう増やさない、家畜にしてるから増やしてるわけや。で殺してってやってるからそれもやめて、もう培養として肉になっていくとか、植物から作った肉がそのもうマクドナルドでも、アメリカのマクドナルドでももう販売開始されてるとかね。お前ほんま何なんその態度、ほんま人の話を聞く態度ちゃうよな、何なんそれ。ちゃんとこう仁王立ちでね、こう、いやいや、もうなんか早終わってみたいな、俺すごいね、お前ビンビン伝わってくんね。あ、違うんですよ、すごい興味深いなと思って、やっぱり二宮さんのね未来のトークっていうのはほんまに。いやいや、あのさ、もう未来のあのマジでやばいって言われてんねんで、ここはあの温暖化のこととかもほんまに。だからあのこういうのもねしっかりやっていけたらいいなっていう。そうですね、感じでございます、本当に。それになんかすぐ取ってすぐ食べたらめっちゃ栄養価も高く吸収できるから、ね、自分で作った野菜とか、しかも農薬とかも自分で調整できるわけじゃないですか、農薬絶対使わんとこうとか、それで食べたら安心に食べれるしとか、ね、だから一番安心なのは、だから肥料も化成肥料じゃなくて有機質のものを使ってっていう、全てをそれを、したら一番安全なのかもしれないけど、結構やっぱ初心者からしたらめちゃめちゃ難しいから、はい、やっぱ今はとりあえずやってみるっていうことですね。でそっからいろいろ自分の好きなようにやっていったらいいんちゃうかなっていうのはあるけどね、うん、あと結構野菜嫌いとかいう気持ちがあっても、なんか育てたらなんか可愛くて好きになってしまうとか、 あるある、美味しくなる、ね、お子さんとかね、そうそう、自分で育てたら食べれるとか結構話聞きますんで、うん、なんか子供のうちにそれを教えてあげたら
で楽しい思い出を作れたら絶対好きになるよ、はい、そういうのって絶対にね、うん、で俺のだってあの昔なんか職場 の, あの後輩か先輩とかがなあれやったで、あの人間の食べるもんじゃないって言ってた、野菜のこと草やんみたいなこと言ってて、うん、ああなるほどと思って、そういう人もおるやろ結構。そうですね、うん、あのこうやって作ってここまでやるのにこんなに大変なんやっていうのが感じたら、うん、もうなんか食べる時もすごいそうやって大切に食べれると思う。そう楽しいよ、そんな草やんとかいう発想も多分なくなって、 あこれってめっちゃ手間かけて育ててくれたものなんやなっていうのが分かるし、裏でね想像できるっていうか頭の中で。そうだから想像と実際やってみるのもやっぱ全然違うから。そうですね、なんかトマトでさえ実ができただけで、えこんな自分ができたんって食べてみたら、めっちゃうまいうまい、これ自分で作ってんでっていう、こう達成感っていうのもすごいこうあの感じれるから、はい、なんか野菜とか以外でもなんか人間のメンタル的な精神的な成長にもつながると思うね。そうですね、うん、だ例えば種から花が咲いたとかそれだけでももうあこれ自分がやったやつ。そうだから、まあ、思いますね、うん、ほんまにやっぱ原点に一回戻って、車が空飛んだとしても原点に戻って、あのこういうのができたらいいなっていうのは思います。本当に、はい、もういいですか。もうなんか最終的に何の話がしたか分かれへんもんこれ終わります。もういい、はい、挨拶終わってる。もうこれ何、これ何トーク今これは、ちょっともう何か曖昧トーク分かりません。もうとてももうこんなもうなんでまだお前おんねんっていう顔でトトさんが、起きてくださいご飯食べましたか。今ねもぐもぐと、はい、で、ありがとうございました。ありがとうございました。トトも言った今明日って夜を知れ昼は演芸塗り替える記録記憶にペイント芝居でいい芝かっていい交差するゼロのエンターテインメント新たな心もセンス光るエントランス始まりはラジ的に Always 突然麦わらスタイルにつなぎは清掃土いじり常に草木に栄養花言葉に振り感じる生命を経験を共に学ぶビギナー